のバスは金閣寺から立命館大学へ参ります。次は北大路堀川です。次は北大路堀川です。次止まります。ご乗車ありがとうございます。扉が閉まります。扉が閉まります。次止まります。ご乗車ありがとうございます。扉が閉まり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 ます。金閣寺へお越しの方は、金閣寺道では本日に扉が閉まります。扉が閉まります。次は千本北大路です。次は千本北大路仏教大学紫のキャンパス前です。視覚障害者施設京都ライトハウス京都府立盲学校高等部へはここでお待ちください。お降りの方はバスの隣の車の中まで大事とご注意ください。
Please stand up.